はい、皆さんこんにちは。お元気ですか？愛媛県西条市生き物の塩見代表の塩見です。今日はね、10月2日、10月になりましたね。ライブ配信第34回目を開始していきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、今日はですね、これ読めますかね。現在、現在と書いております。第33回でもね、ご案内しましたが、今日からですね、大久保玄斎先生の玄斎展を開催しております。はい、すごくね、楽しい、明るい、面白い生き物帯を作られている作家の先生で、非常にね、この先生のファンの方が多くて、本当にこう全国でも玄斎の先生の着物だけを着た、集まりがあったりとかですね、非常にね、人気の高いお着物を作られていらっしゃいます。実はね、今日はね、玄斎先生がいらっしゃいます。先生、こんにちは。先生、元気ですか？先生はね、こうね、フクロウがね、こうモチーフのこうキャラクターをね、作られとって、で、着物にもね、たくさんフクロウを描かれております。お久しぶりです。今日もね、素敵な、固まってない、大丈夫、素敵な着物をね、たくさん作ってきておりますので、ね、どんどんね、紹介して寄っていただくと、こう叩きのね、こういろいろあるんですが、ん、再接続になった。はい、ちょっとだけ今、テーマがあるんですが、特にまあこの日本というのがジャパンブルーっていう色で、ゲンサイズブルーっていうね、ブルーで、ロシアンブルーっていう青を使いながらですね、いろんなね、こう作品を作られております。で、非常にね、まあ、見応えのある着物を作られてますんでね、今日はそれを紹介していきたいと思います。こっちもなんか調子悪い、またいつものやつや。やってまうか。はい、入ってる。で、ちょうどね、今日10月2日金曜日から、10月3日4日5日月曜日までね、開催します、玄斎展。はい、最終日月曜日はね、17時までとなっておりますので、実際ね、見たい方はね、早めにね、こう来ていただきたいと思います。はい、それでは中にね、潜入していきたいと思います。どうぞ。こうワクワクする着物なんですね。芸能界でもね、名取裕子さんとかですね、玄斎先生の着物をね、着ていただいております。こちらはね、図案も一緒、柄も色もね、よく似たものになってますね。これ無地なんですけど、こうちょっとこう防染紙を使った、糸で染めてまして、こういろんな色の展開をしております。あ、すごいいいねが来てますね。ありがとうございます。田村さん、ありがとうございます。素敵な着物が揃ってますよ。画面越しじゃなくってリアルに見来られませんか？あ、ひでこさん来ました。ありがとうございます。先ほどありがとうございました。玄斎先生の着物もおかげさまで塩見の、ね、お客さんもたくさん買っていただいている方ありましてね、やっぱり着ると元気になる、ね、非常に、まあ、周りも元気づけてくれるようなこう配色使い、柄使いだったりするんですけど、こんなね、幾何学な感じなんですけど、こういう面白いものからね、このその後ろのね、レインボーな柄で、皮脂じゃないね、市松になった感じでね、いろんな柄を作ってます。帯もね、それに合わせて非常に可愛いんですよね。で、こういうなかなかこう着ようと思った勇気がいる感じはするんですけど、でもね、実際ね、身につけると非常にまあカラフルで楽しくて、ワクワクして、で、結構今日も午前中からね、いろんな着物を皆さん着ていただいてるんですけど、
ちょっと派手じゃないかなとか、色が薄すぎるんじゃないかなと思われるんですけど、実際着ると合わせるともうすごくやっぱ綺麗で、なんか今までの自分が思ってた着物の感覚となんか全然違う別世界、新しい自分が生まれてきたみたいな感じで、新しい着物と出会って新しい着物の感覚に出会うという、感じをね、感じさせていただく着物です。はい、本当にまあシンプルなんですけど、市松文様でこうピンクに金と銀みたいなね、はい、これも非常にまあ違う、また出てこんのよ。柄目はい、頑張っていきますね。はい、違う、これまだめっちゃ綺麗に写ってるね、これね、うん、いい感じで写ってます。はい、作品の真ん中におったらちょうどよかった。ええ感じやった。ちょうどええ感じやったね。はい、じゃあ次進みましょうか。はい、残念ですね。はい、残念ですね。いや、俺が作品を引き立て役っていうか、俺を引き立ててくれた。誰もそこまで言ってない。どっちは言ってない。深読みしすぎやね。深読みすぎ。はい、わかりました。これ鶴ちゃんですね。鶴ちゃんね。はい、こう飛んでいるようなね。この今ね、黒白モダンみたいなね、モダンな着物っていうのを、クラシックなモダンっていうのを今は先生テーマでね、また新しい作品作りをされております。でそれに加えてね、こちらにあるのはね、ちょっとこうポップな色使いとね、ちょっと地の着物はちょっと紋紗っぽい地模様が入った生地に、すごい友禅でね染めてますね。もうかなり斬新な感じで、左右対称ではなく非対称で、ね、地模様がまだすごいでしょう。はい、でこれにね、このパンチのある帯を合わせていきながらですね、着物のコーディネートをこう楽しんでいただくというところで、はい、まあ、先生の帯もこの独特のね、この世界観がある帯で、非常にまあ人気が高いです。毎年ね、来ていただいているお客様にね、楽しみにしていただいている方が多くてですね、はい、こう実物でね見るとまた迫力すごいですよ。迫力が、これはね、月曜日まで展示するんで、ぜひ着物好きな方は一度見に来てください。で、画面だけで見てるとかなり発色きれいに出てるんです。で、こんな派手なのはちょっとなって思われるかもしれないんですが、見ていただくと、でさらに自分のこう体に合わせていくと、全然また違う自分の発見、またね、この着物というよりもまあドレス感覚であったりとか、ファッション的な要素をね、感じ取ることができます。で先ほどね、入り口で玄斎先生の型にね、フクロウが載ってましたが、フクロウということで、苦労をしないという意味のね、フクロウであったり、首がね360度回るということでね、首が回らなくならないということで、四方八方365度見渡せるという、非常にまあ縁起物のフクロウでございますね。はい、先生のところの工房がね、京都北区の方にあるんですが、国際会議場のもう少し北、ご飯食べるところだったら木船の少し手前ぐらいになるんですが、そこにね先生の工房があって、その工房には袋の置物からですね、まあ、着物に、ね、描かれた袋、含めてね、もう何十万体というね、フクロウが先生を取り巻きながら、工房を守ってくれてます。でこれまたね、すごく人気の高い着物なんですが、こう実はね、よく近づいていくとですね、ここにね、こっち見た方がいいですが、上り富士家紋が入ってます。で家紋もね、上下入れてるんで、こっちに下がり富士に見えるんですが、反転させながらですね、入れていってます。でこれはね、自分ところの紋をこの日向門だったり掛け門だったりとかっていうので、上下でこう団地にしながらね、こう入れていってる着物を今新しく先生が制作されてます。非常にね、これも人気が高くてですね、自分のところの紋を入れた着物を作れるということで、はい、これもね2ヶ月ほどお時間いただくとですね、そのお家の紋を入れて作ってくれて、色も
自分の好きな色を選んでもらって、作ることができますので、これも非常にね今先生の人気商品のトップ商品になっております。はい、それではですね、もう少しこちらの方に進んでいこうと思うんですが、ダダン、クラシックとモダンの深い調和ということで、今わらべ逸山というねこうテーマで、先生もね商品の展開をねこうされておりまして、非常にまあこうコンセプトっていうのをこうしっかりね先生持っておられましてね、今はこうクラシックモダンということで、夢わらべ、女の着物、男の着物ということで、わらべ逸山という、鬼わらべを作っていらっしゃいます。はい、でいろんな、ねまあ、訪問着顧問とあるんですが、こっちにぐるーっとこう来るとですね、今回ねちょっと特別にご用意させてもらっているのがですね、僕はあの縦ぼかしになった生地にですねぼかし友禅を入れた、着物と帯、これセットにして、まあ、今回周囲のお客様に特別にね、ご提案をさせていただいております。はい、いっぱいいいねが飛んできております、ありがとうございます。はい、こういうね綺麗な、あ逆や裏も綺麗すぎてどっちが表かわからんぐらい、はいね、こんなこう綺麗な柄のね綺麗なぼかしをしております。はい、いろんなね着物もあるし小紋もあるし帯も袋帯もあれば、名古屋帯もありますんで、やっぱり着物を着て楽しみたい、着物を着てお出かけしたいという方にはもう最高グッドな着物です。あれあそこに、あらあら見たことある人が、ちょっとせっかくなんで、なんとタペストリーの先生が出てこられましたタペストリーから源斎先生来ていただいております。拍手先生、もう今回もね素晴らしい作品を朝ね出てきた時からねやっぱもう力強いなっていうので、もう作品見るだけでね私も元気をいただきましてね、はい、やっぱり先生が手がけられて、ありがとうございます。先ほどから陰で説明を聞いてましたけれど、すべておっしゃる通り、いや間違いないと思いますが、2つだけ間違いが2つ間違えてました。どんなところでしょうか。絶対許せない間違いが2つあったあのね、フクロウの首は375度回ったらコロンと取れてしまいます270度、はい、それから工房には十何万もフクロウいませんそんなむちゃくちゃや。あれよ。5万ほど。5万ほど。はい、あそうですか。まあ、着物の説明はすべて OK ですけど。だいぶでもね先生ね、もっと100万羽ぐらいおったけど、嫁いで行かれたんでしょ。いません。いないそうです。初めから5万4、5000か。5万4、5000ぐらい。天です。天です。はい、あでも非常にね、モダンで、工房ですね、アトリエ、はいはい、ね、素敵なところがあって、ありがとうございます。塩見さんのお客さんで京都を見えになられたらどうぞ工房へお立ち寄りください。そうですね、今回ねみんなで着物を作って、先生の着物を着て先生の工房に遊びに行って、美味しいお茶をいただきたいなと思いますが、どうでしょうか。コーヒーです。コーヒーです。それ用にお立ていたします。だそうです。先生特製の、自家焙煎したコーヒーを入れていただけるということで、自家焙煎ね、自家焙煎したコーヒーをいただけるということで、ね、みんなでね、楽しんでいきたいと思います。はい、先生ありがとうございます。ありがとうございました。はい、すいません。で、この流れで、同時開催ということで、今ね、ちょっと朝から、ね、私もジェラシーを感じておりましてね、実はね、ちょっと私よりも背が高いということで、ちょっと、もうちょっと足長くならんかったかなと思いながらね、で背だけじゃなくてね、ちょっと顔もね、
なんかスッとしとって、なんかちょっと私もちょっとまたジラシーを感じながらね。で最後にね、まあ、一言お願いしますといえばね、声までね素敵すぎてね、なんかちょっと勝てるとこないんかなと、いよいよまあちょっと酒だったら勝てるかなと、私酒も強いんですというね、狩野さんね、ちょっとこちらに来ていただいていいですかね。ちょっとなんかね、こうちょっとどこを勝とうかなっていうところでね。ありがとうございます、ご紹介いただきまして。今ね、大人気、大も盛り上がりのね、狩野さんでございます。こんにちは、狩野光太郎です。はい、今ね、玄斎先生と一緒に作品作りをねされているということで、また新しい作品をね、生み出していくというところで、いろんな勉強をしながら、今染色を通してまた新しい時代に向けてのメッセージをねこう作っていかれているということで、はいはい、今のお気持ちどんな感じですかね。いやー、どんな気持ち。いやもう、まあ、今日本がちょっと塞ぎ込んでる時にこそ、皆さんに出かけていただきたいなと思います。はい、はい、私今日着てるのも女性物の、デザインなんですけども、色味を変えていただけるだけでも男性でもバンバン着ていただけますんで、幅広く、はい、着ていただきたいですね。なんか社長の声いいよとか、なんかそんなことないよみたいな感じのコメントとか来てないですかね。え、来た、動き出した、はい、ちょっと身長も負け、あとまあ顔とか声は好みですからね、その捉えようによっては違うんですけど、はい、でも本当にね、一つお願い、一つ言いますかね、お願いしたいことは、やっぱり元気づける、やっぱり来てて楽しいものを作り続けていただきたいなっていう願いがありますんで、はい、今後のねこう作品作りにもぜひ、まあ西条、愛媛県西条市という田舎ではございますがね、西条の人、新居浜の人、愛媛県の人、ね、で四国の人を元気づけるようなものを、これからも、ね、ぜひ作り続けていただきたいと思います。わかりました。ではよろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、なんとね、これで2回目ですね、メーカーさんをね、ライブ配信、突然乱入していただきまして、ご迷惑をおかけしました。ありがとうございます。はい、で同時にですね、まあ、今回ですね、前回も少しご紹介させていただいたんですが、はい、秋祭りキャンペーンですね、着物のお手入れキャンペーンというのをしております。特に今回ね、目玉になっているのが着物の丸洗いが、通常よりも、ね、半分近いお値段ということで非常に安くさせていただいていることと、もう一つはですね、パールトン加工という、ね、防水撥水加工、こちらの方が1点目、2点目、3点目とね、枚数増える3枚までですね、どんどんこう値引きをさせていただいているというのが、今回の特徴で、まずね、1枚目の着物が7% 引きで、パールトン、覚えとる。で、2着目は 9%、 なんと3着目以降に関してはね、20% というね、非常にね大きな割引をさせていただいているのが、今回のたった4日間の、特別なキャンペーンさせていただいております。はい、染み抜きももちろんできますし、丸洗いもできますし、プレス等々もですね、お任せいただいたらと思いますので、特にね、今本当にまあ環境じゃないですね、気候が良くなって、タンスを、ね、少し開けてみようという気になってきますので、ぜひ、ね、今日今からです、ね、タンス開けていただいて、気になる着物はすぐにチェックして、もう何枚でもいいので持ってきてください。はい、お客さんも、ね、来られましたので、そろそろライブ配信の方を終了したいと思います。第34回10月2日ライブ配信を終了したいと思います。次回配信は来週です。お楽しみにお待ちください。さようなら、バイバイ。